皆さんこんにちは。今回初めてエッセンでゲームを出しますコメットと申します。今回私たちはこちらのシノビジャスという忍者のゲームを販売いたします。このゲームは3から6人用のゲームです。このゲームのシステムは招待隠匿ゲームになっています。自分の正体を隠しながら相手の邪魔をしつつ自分の忍者の点数を伸ばしていくことが目的です。こちらがこのゲームのコンポーネントです。和風のテイストの絵になっていて、時代は忍者が活躍した戦国時代をモチーフにしています。プレイヤーは伊賀、甲賀、風魔、戸隠などのさまざまな忍者に扮して他のプレイヤーと争います。ラウンドはどこかの忍者に4枚目のカードがセットされたらそこから1周して、終了になります。これを4回繰り返します。すべてのラウンドが終わったら最後の得点計算になりますが、この時自分の左のプレイヤーがの点数が低ければ低いほど自分にボーナス点が入ります。ですので自分の正体がバレてしまうと他のプレイヤーから攻撃を受けることになります。このゲームの楽しさは忍者のように自分の正体を隠しながら他のプレイヤーの正体を探っていくところです。だんだんと相手の正体が分かっていく楽しさをぜひ味わってみてください。ヤポンブランドのブースでシールド販売を行っています。ぜひ遊びに来てください。よろしくお願いいたします。